伊達軍は伊勢長島でも信長を退けた。だがそれは信長の策略であった。政宗が伊勢長島にいる間に信長は尾張を奪取、孤立した伊達軍は三河まで後退した。だがその三河に武田軍が侵攻、それを防がんと織田軍も侵入する。織田武田は長篠で対峙した。織田と武田が一堂に会すか。手間が省けるというものだ。第4話、長篠乱入。バカめ、天下人はわしだ。織田の雛は武田の牙、相手にとって不足はない。小十郎は本陣を守っておれ。馬防柵の前には出るな。守りを固めよ。全軍むやみに動くな。織田軍と距離を取れ。背後からの奇襲で織田の鉄砲隊を潰すか。雛輪を持って武田の騎馬隊を潰すか。彼は織田自慢の鉄砲隊か。またわんぱく小僧が来ておるようだ。政宗、どこやった。あとはわしらに任せよ。子供はそろそろ寝る時間じゃよ。玉の利とは、俺々の考えそうなことよ。突撃！駆けよ騎馬！燃えよ闘士！一騎怒涛に敵を撃て！ようやく出番とは来たい。行くぜ。お見事な腕前です。お見事な腕前でございますな。敵将撃ち取ったり。我らもこの機に乗ずるのだ。
敵将を討ち取ったり。お見事な腕前でございますな。本番か、わしにはふさわしいか。運を抱き、今大使がためお主を立つ。小僧、またか。わしをまだ小僧としか見ることができぬ。それが貴様の限界だ。信長、逃がしはせるぞ。しんがりこそ戦人の名誉、命知らずの者はかーい。敵に囲まれております。お見事な腕前です。お見事な腕前です。うぬごときに何ができるか。Yeah!
事な腕前でございますな。戦を知れば愚か者よ。ここは私の死に場所ではない。遅れは取らぬぞ。続け。遅れは取らぬぞ。お見事な出前でございますな。Yeah!
も遅れは取らぬぞ。我らもこの機に乗ずるのだ。人は石垣、人は城、人を失ったわしにもはや天下はあるまいで、もはやこれまでか。全軍引くぞ。これ以上の戦いは無益。逃げられると思うなよ、信玄。あなたこそ天下に名高き者の符ですな。せぬとわからんか。知略あれども勢いには勝てぬか。信玄、老いぼれは故郷に帰るがよかろう。バカめ、相手の力量も測れぬか。政宗は武田織田の両軍を撃破、体勢を整え再び精進を開始し京に迫った。これより先、上洛を果たした織田信長は本能寺に帰宿。だがその信長を亡き者にせんと
明智光秀の一軍が迫っていた。いいざまだ。だが貴様の首取るのは政宗だ。最終話、本能寺乱入。バカめ、これでわしが天下だ。敵は本能寺にあり。また両方を叩くですか。そうだ。だがそう単純にもいかぬようだ。炎に臆すな。信長の首を狙え。この機に乗じて天下はいただく。伊達軍、皆この戦を生き延びるのだ。これで信長様も出てござるを得まい。さもなくはこのまま炎の中へ消えゆく。なぜ逃げぬ。本能寺とこのまま炎の中へ消えゆくか。正門は固く封鎖されて開かぬようです。バカめ、西より本堂裏に回る。遅れるな。Yeah!
丈夫だか。出てこい。伊達に先を越されると。本能寺で突入しなさい。邪魔だ。腕前見せていただきましょう。今さらのこのこ出てきたところで遅いわ。光秀、あなたのように野望のみで世を乱す者こそこの光秀の一番の敵なのです。覚悟なさい。信長さん、手前です。この木に乗ずるのだ。
強き刀でわしは倒せぬわ。信長様。おお、派手にやってくれてるね。敵は本能寺にある。とでも言えばよ。全軍本能寺の敵を根絶し。バカめ、片っ端から倒してくれるわ。敵将討ち取ったり。遅れは取らぬぞ、続け。乱暴なのも嫌いじゃないわ。お見事な腕前でございますな。お見事な腕前です。覚悟はよろしいのですか。生まれる命ではない。これでいい。お見事な腕前です。お見事な腕前でございますな。
わしの動き見切れるか。腕前です。敵将撃ち取ったり。何はのことも夢のまた夢。我らもこの機に乗ずるのだ。勝負にしようぜ。我らもこの機に乗ずるのだ。
た。この信長の限界を語り、どこまで走り続けるか。バカめ、どこまでもだ。証明してみせよ。言われずともそうせれ。信長と政宗、どちらが天下人にふさわしいか決着をつける。小僧、バカに負けるほどお人よしではないわ。政宗様、天下平定、まことにおめでとうございます。天下ごときでめでたい。バカめ、政宗様、今度は世界と戦でござりまするか。バカめ、何でも戦で解決する。いつまでもそんな次元にとどまっておってどうする。政宗は常に新しい道を進み続ける。わしはそれを証明せねばならんのだ。